日本東京都葛飾区西新小岩西新小岩は東京都葛飾区南部の町名。現行行政地名は西新小岩1丁目から5丁目。住居表示実施済み区域である。郵便番号124-0025。葛飾区の南部、新小岩駅の北西に位置し、奥土地域に属する。北東,で東、新小岩1.57.8丁目。 南東で新小岩一丁目、南西で中川、荒川を挟んで対岸に平井及び、墨田区東墨田、北西で中川を挟んで対岸に、東四次一点二丁目と隣接する。新小岩駅を中心に商業地が展開されている。東新小岩とは、東京都道308号千字小松川、火災沖線で隠し、新小岩とは、総武本線の鉄路で隠す。 荒川、中川を隔てる、中土堤は、平井大橋で渡ることができ、葛飾荒川水辺公園を置かれているほか、首都高速中央環状線と、平井大橋、出入り口で接続されている。国鉄、総武本線新小岩駅に由来する。住居表示実施以前は、上平井町、平井中町、下小松町などの町名であった。 2017年12月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。区立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。新小岩駅を中核に路線バスの網が広がる。教育機関公園、庭園自社企業。ありがとうございます。